漫画絶叫な、どもども、中年ゲーマーよろさんです。さてさて、本日から新キャンペーンが、スタートですな。そして皆様お待ちかね。本日から新ガチャの、襲来カウントダウン祭り開催記念ウルトラデラックスガチャも、開催ですな。それでは早速、新スタイルの性能を確認していきたいと、思います。まあここで話している内容に、関しましては、あくまで私個人の意見ですのであしからず、ガチャを引くべきか否か迷ってらっしゃる方は、参考にしていただければこれ幸いでございます。それでは早速参りましょう。今回新しく、追加されたスタイルは、グウェイン、アウナス、ゼノン様、パパウパウルスですな。この中でウルトラデラックス限定スタイルとなるのは、グウェインとアウナス、プラオキスタイルはゼノン様と、パパウでございます。SS スタイルの提供割合は 5%、ピックアップは 1%、ピックアップのスタイルは4種類ありますので、テンプ勢には厳しいガチャでございますな。ピックアップが多い分、比較的すり抜けは少なめな感じかと、思います。しかし 1% でも一面がすり抜けてくる可能性は、あるので、決して安心できる、というわけではございません。むしろこの確率で一面が来た時は、スマホを月に向かってぶん投げたくなってしまいますな。とまあ、話が長くなってしまいましたが、そろそろ行きましょうか。まずはウルトラデラックス限定スタイルで、登場のグウェインから、2周年第1弾でママンと、一緒に実装されたグウェインに、続いて、今回2体目のスタイルとして、実装でございますな。2周年のスタイルもかなり優秀なスタイルでありましたが、今回のウルトラデラックススタイルは、いかがなもんでございましょ？というわけで、まずは補正値から。スタイルレベル50での補正値は、こんな感じでございます。腕力の補正が 102% と、2周年スタイルに比べてもかなり高い補正値でございます。ただ、素早さに関しましては2周年スタイルの、方が 95% と、高めですな。と言いましてもこちらも 90% ありますので、十分高いですけどね。腕力のステータスが上がりやすいスタイルとなってますので、グウェインの腕力上限を、目指すなら必須スタイルですな。技構成、BP4 で使えるダライ全体攻撃、BP9 で使えるザンの、SS 威力単体攻撃、BP10 で使える B 威力全体攻撃プラス単体雷攻撃、ロアリングサンダーは、また珍しいタイプの技ですな。全体攻撃で HP の、低い取り巻きの雑魚を処理して、残った HP 高めの敵を、処理する、という使い方ができそうです。低コストのダライ全体攻撃を、持っているのもいいですね。2周年スタイルを持っているならば、全体運用、単体運用、どちらでも器用に立ち回ることができそうな感じですね。微構成、直接攻撃に対して体術技で、確率大のカウンター、バトルテンションにオーバーテンション、まさかのダブルテンションですな。ということは BP11 で、スタートできるということなので、ボルテックススパイクを継承すれば、944で3ラウンド全体運用も、可能ですな。ダブルテンションで余ダメ 30% アップですが、2周年スタイルは強襲を、持っているので、1ターン目の火力は、2周年スタイルの方が、高くなるみたいですね。3ラウンド周回ならウルトラデラックススタイル、2ラウンドなら、2周年スタイルに低コスト全体継承ですかね。単体運用は、こっちにグライダースパイクやら、雷球継承でも良さげですな。これは強いですな。周回にもボス戦にも使える優秀なスタイルです。が、しっかり仕事してもらうためには、2周年スタイルが必要なので、2周年スタイルのグウェインを、持ってない人であればスルーで OK かと、思います。しかし2周年スタイルを、持っている人は確保案件ですな。続きまして限定スタイルその2の、アウナス、ハイフの S、サガフェスの SS スタイルに、続いて3体目のスタイルですな。さて、新スタイル登場でどういう定めになりますかね。スタイルレベル50での補正値は、こんな感じでございます。腕力補正が 105% とサガフェススタイルよりかなり高くなりました。
素早さも 75% とそこそこ。こちらも前スタイルより高くなりました。技構成。こないだ連達が来たトマホークプラス。BP 銃で使える縦1列2回連続範囲攻撃。BP 11で使える味方全員に、熱バフ付与の SSS 威力残熱単体攻撃。技構成はなかなか面白そうな感じですな。アビリティ。攻撃を受けた時に熱属性ダメージ無効。かつ直接攻撃に対して、残熱横1列カウンター、斧装備時、よダメアップに、テンション5。高い腕力補正にアビリティで、よダメ 35% アップ。トマホークプラスとアブレーションダンスで、2ターン火力も期待できそうですな。開幕で10列攻撃2回できるのも、面白そうです。敵が熱攻撃メインのボスならタイガーシャークの、戦闘とかも良さそうですな。ただ、必須級のスタイルか?と聞かれたらそうではないですな。特に過去スタイルを持ってないなら必要ないスタイルです。わざわざこのアウナスのために、ガチャを回すほどではないでしょうね。てかアラケスは、いつになったら実装されるんですかね?続きまして、ゼノン様、ハイフの S、プラゲン SS、2周年 SS に続いて、4スタイル目ですな。今回プラオチスタイルとして、実装でございますが、果たして今回のゼノン様は、いかがなもんでございましょ?スタイルレベル50での補正値は、こんな感じでございます。過去スタイルと比較しても、器用さ 97% と、最高の補正値ですな。素早さは2周年スタイルの、方には、かなわない感じです。技構成、BP4 で使える威力の、突揚全体攻撃。BP5 で使える突揚単体ファスト攻撃。BP9 で使える SS 威力の、単体突攻撃。低コスト全体技を持っているのが、グッドですな。突揚と副属性というのもかなり良きです。アビリティ、ターン開始時に確率で自身の、器用さと素早さアップ。突の号令で味方全員に、突バフ、テンション5、アビリティは悪くない感じですな。ただ、こちらにはパワチャがないので、2周年ゼノン様のように、1ラウンドからグラクロぶっぱ、という使い方はできないので、ラウンド2以降のグラクロの、よダメを上げたいなら、今回の新スタイルが必要って、感じですかね?ゼノン様は、2周年とグラクロゼノン様の、スタイルで、すでに完成されている感じがありますので、このスタイルに特に必要性は感じませんね。グラクロゼノン様がいないなら、なおさら取る必要ないでしょう。プラ落ちするスタイルですし、いつか闇鍋から出るのを、気長に待つのでもいいかと思います。で、この人より前のロアーヌ校の新スタイルは、いつ出るんですかね?最後は、ティーンコンのパパウパウルス。ところでこのパウは、一体何にびっくりしてるんすかね?ハイフの S に 1.5 周年、前夜祭プラゲン、今回で4スタイル目ですな。11月下旬に実装されたばかりの、パウルスですが、今回いかがなもんでございましょ?スタイルレベル50での補正値は、こんな感じでございます。素早さの補正は、過去スタイルより高いですが、腕力の補正がいまいちですな。器用さが上がりやすいスタイルのようですので、器用さの上限を目指すなら必要になるスタイルですかね?あとは知力も過去スタイルの、中でトップですな。技構成、ブローヒールで殴りながら自身の HP 回復、骨砕きプラスで威力の、腕力デバフ、BP11 で使える SS 威力の、腕力知力デバフ、デバフさせるマンのパパウのようですね。アビリティ、攻撃命中時に体力デバフ確率中の、効果特大。攻撃命中時に腕力デバフ確率中の、効果特大。バトルテンション。バトテンのおかげで、初ターンから技3を、ぶっぱできますな。最近では珍しいデバフ特化の、パウルスですな。腕力、体力、知力とデバフを入れることができるのはいいですが、最近は腕力デバフの、出番が少ないですし、コンスタントに知力デバフを、入れられるわけではないですし。まあいまいちな感じですかねー。多分使わないです。こちらもプラ落ちするので、無理に狙う必要は、ないでしょう。というのが新スタイルのざっくりとした感想ですね。
私の評価を簡単にまとめますと、グウェインは強いですが、2周年スタイルを持っていない。復刻の時に確保するつもりがない人は取る必要なし、アウナスは面白いスタイルではありますが、特に必要なし、サガフェススタイルを愛用してる人は引いてもいいかも。ゼノン様は強いと思いますが、過去スタイルで完成されてる感じなので、無理に取る必要なし、グラクロを持ってないならなおさら不要。ディーン、アウルスは、好きな人は、どうぞ、といった感じですかね。あくまで私の個人的な意見ですが。以上、私の新スタイルざっくり考察動画でございました。最後までご視聴いただきありがとうございました。では。